で、今回いただいた質問は、カナダやアメリカでソフトウェアエンジニアとして働きたくて、コンピューターサイエンスを勉強しています。シリコンバレーは家賃が30万円を超えると聞いたのですが、本当にそんなに高いでしょうか？サンフランシスコの最低賃金は15ドルぐらいだという認識なのですが、そのように高い家賃でどうやって皆さん生活しているのでしょうか？自分が将来シリコンバレーで生活していけるか心配です。確かにそれを超えてますね。というか、そもそもこの30万円が平均の以下なんじゃないかなと思っていますね。で、そうだったら、例えばこちらだと、家族の場合は、共働きになりますね。また、一人だったら、ルーメイトとかで、一緒に家賃を払うとか。でも、これが大体、ちょっとSTEM の、STEM ではないキャリアなんですよね。なぜかというと STEM、つまり、ちょっと理系とか、ソフト開発とか、メディコとか、ロイヤーとか、そういった、職だったら全然問題ないんですよね。だけど、その他だったら結構厳しくなりますね。でも、ソフトウェアエンジニアとして働くのなら、全然、問題ないんだと思います。なぜかというと、こちらだと結構マーケットバリューで雇用している会社がいっぱいあります。で、このマーケットバリューっていうのが、すべての会社が、同等でどれぐらい、年収を与えているのかによって、バリューが決まる。年収が、決まる。で、特にサンフランシスコに住んでいる場合は、このマーケットバリューが上がります。で、ソフトエンジニアだったらなおさら上がります。全然問題ない。なぜかというと、自分のマーケットバリューも上がる。で、個人的としては、冒険したい場合は、特にソフトエンジニアとして冒険したい場合は、全然やっても、大丈夫な気がしますね。こんなに家賃が高くても年収もすごく高くなります。ということで、普通にいい生活が、できます。で、ソフトエンジニアだと、ちょっと大企業とかに入れば、もっと年収を手に入れることができるので、あり得るなんですよね。はい。じゃあ、一つ、気をつけてほしいところといえば、これから、COVID のこともあって、これから世界も変わっていくなんですよね。で、その中の大きなのが、リモートワークなんですよね。こちらのシリコンバレーの大企業が結構このリモートワークをやっていて、で、すごく心を試しているんですよね。このリモートワーク。で、このリモートワークがもっと広げていけば、またソフトエンジニアとして働く場合は、すごく楽になりますね。ほぼ、どこに住んでも問題ないですよね。で、個人的にもこのリモートワークが実装されれば、また日本からの、雇用とか、日本からワークとかも、ちょっと期待していますよね。そこで、なぜならというと、日本人の方は結構実力の方が、結構いますよね。はい。で、それがあれば、また話が、変わってくるかもしれないけど、でも大体それもマーケットバリューとつながってて、どこに住んでいるかによって、また年収が決まるかもしれないということなんですよね。で、それを考慮して、決めてみてください。